こんにちは、お肉です。今回は王様のブランチについての動画になります。王様のブランチって多分見れない地域の方もたくさん多いので、レポとあとは感想になりますので、よかったら皆さんもここが良かったよとか、こんなことがねさらにあったよとか、私が言えてないところもたくさんあるかなっていうふうには思うので、よかったらコメントで感想などを聞かせてください。まずね、今回も MC の方もね、 NiziU のことがすごい好きでいてくださって、女の方2人なんですけど、すごいなんかあったかい空間だったなっていうふうに思って、めっちゃ良かったし、なんかここでね多分 TBS で場所を設けてここで質問するっていうふうになって多分そこでいろんな取材班の人が代わり代わり来るので、この取材するとこはね何回も見たことがある場所で、で多分NiziUたちもずっと待っててすごい忙しいので、一気にまとめて質問した感じなんじゃないかなって私の中では予想しました。で今回NiziUの質問ということで20個質問を用意して、その中で何個か聞いてっていたんですけど、まあ時間が許す限りっていうふうにあったので、多分時間が忙しいんですよきっと NiziUは。でオーディションから垢抜けたメンバーはまずまゆかちゃん全員ですね。これはみんなまゆかちゃんって言ってて、髪色もあるけどやっぱ比べ物にならないぐらいの奇跡の大逆転って言ってて、まあ確かになんかその実力ではあったけど、大逆転っていう面ではあんまり大逆転しているメンバーは多い方ではなかったので、まあ奇跡でな、まあ奇跡っていうか、まあ実力だから何とも言えないんですけど、ただねカメレオンまゆかちゃんもバッチリアピールされてました。で次がりくちゃんが、その時にそのまゆかちゃんが受かった時になんでリアクションがこんなに大きかったのかみたいな気持ちを聞かれてて、やっぱりりくちゃんは説明会であって、東京合宿も一緒に新幹線乗って行ったっぽくて、なのですごい嬉しかったし、すごいりくまゆみたいな感じで出てて、もうそこがねもう運営さんがね NiziU好きすぎでしょっていうぐらい、多分ね編集の方もりくまゆ押してくださってましたね。でまゆかちゃんも裏でねこんな泣いてんの知らなくて放送で知ったみたいに言ってたんで、まゆかちゃんサバサバしてるんですけど、あのりくちゃんのね愛が伝わったって感じですね。で次キューブの保管についてなんですけど、キューブはまこちゃんは専用宝箱を家族にもらったって言ってて、まあもらうよねこれ、自分が家族でももうすごい金庫用意する可能性あるぐらいの用意しちゃうかもしれない。でりまちゃんは壁にかけられるフレームを家族が買ってくれて、でそれが届くの待ってるみたいに言ってたので、なんかおしゃれだったの、額縁の中にキューブがぶら下がってるみたいな感じにするみたいに言ってましたね。でニナちゃんに歌をうまく歌うコツみたいなのを聞いてたんですけど、これねちょっと難しいし、私も歌うまく歌えるようになりたいからどんな風に答えるのかなと思ったら、好きな歌を気持ちよく歌うって言ってて、いやーそれはねニナちゃんだからあんなにうまく歌えるんだよっていうのは正直思いましたね。なんか答え方はすごい可愛かったんですけど、ニナちゃんがスペシャルだよって思った思いました。そして今日もみんなとハグしてきたらしいです。はい。でリオちゃんにオーディションで一番難しかった曲、そのダンスの面でですね言ってて、それがスイングベイビーで、やっぱまこちゃんとまやちゃんがダンスがすごい上手いからやっぱ置いてかれないようにしてたって言ってて、やっぱ自分たちの振り付けってことでやっぱ踊りと表情に悩んだって言ってて、いやーやっぱねいろんなこと悩むよねって思った。今だからわかるのもすごい嬉しいですね。でまこちゃんがメンバーから見てまこちゃんの抜けてる部分聞かれてたんですけど、ありまくりってみんなに言われてて、なんかまゆかちゃんが何言ってもなんかうん美味しそうって答えるみたいな、これ前聞いたことありますね。でその後にニナちゃんが何言ってもうんそうだねみたいな答えてくるみたいに言ってて、まこちゃんはそれが癖だから毎回答えちゃうって言ってました。一応聞いてるらしいです。はい。で次がリマちゃんで、なんかオーディションで気になってたシーンでミーヒちゃんとの連絡でミンコティーヌっていうことでなんでみたいに聞かれてたんですけど、やっぱね練習生になった日が同じですごい仲がいいので、ミーヒちゃんをミンコに変えて好きなティーヌっていうのを合わせてミンコティーヌっていう風に言ってました。で他にもやっぱねリマちゃんがマユティとアヤティって呼んでたりしてるらしくって、やっぱりリマ語の多さですね、みんなこれ言ってたんですけど、リマ語がすごい多いって言ってました。はい。で佐藤しおりさんからのメッセージで、日本で最初に食べたご飯を聞かれていて、あやかちゃんがハンバーグですね、なんかハンバーグが食べたいって言って家族で4人でハンバーグ、お母さん手作りのハンバーグを食べたって言ってて、あとまやちゃんですよ、まやちゃんがおじいちゃんのお寿司屋さんでお寿司を食べたっていう風に言われてたんですけど、おじいちゃん亡くなったって言ってたじゃないですか。だけど私のツイッターをね見てくださった方はわかるかもしれないんですけど、おじいちゃんが2人ねそのいるじゃないですか、お母さん方のおじいちゃんとおじいちゃん、お父さん方のおじいちゃんがいると思うんですけど、の片方のおじいちゃんは亡くなっちゃったんですけど、もう片方のおじいちゃんが石川県でお寿司屋さんをやっていて、でまやちゃんがねもうもともと働いてたっていうか、そのお手伝いしてくれたこともあったって言ってたんですけど、そこでおじいちゃんのお寿司を食べて好きなお寿司はウニって言ってましたね。もうこれは感動した。やっぱこうやって家族が作るお寿司とか
そういうご飯とかを食べてなんかみんな元気いっぱいになったと思うので、すごいほっこりした回だったなっていうふうに思いますし、何よりこれ TBS さんなんですけど、なんかやっぱ二次プロジェクトといえば日テレってイメージがあると思うんですけど、その TBS さんも NiziU のことをたくさん取り上げてくれて、で二次プロジェクトの思い出とかも語ってくれたりとかして、そのみんな NiziU に対してのその熱さっていうものもすごいし、今回の質問も結構そのなんだろう、今まで聞いた質問もあったけど、ただすごい二次プロジェクトとかその NiziU に対しての愛がすごく伝わってきた質問が多かったので、なんかあったかいなっていう風に思っちゃいましたね。めっちゃ良かった。明日の NiziU は、カウントダウン TV サタデーが明後日になるけど、0時58分から1時58分まであるのと、あと WE20TV ですね。12時45分から1時15分まで。これは地上波だったかな？地上波で、しかも関東地域とかだったと思うんですけど、その後に Hulu で完全版、ちょっとまとめたのが最初に流れて、その後に完全版が流れるということで、NiziU初の冠番組があるので、よかったら見てみてください。これは私もすごく楽しみにしています。まさかのね WE20 が終わった後に同じ週に WE20TV があるということで、はい、こんな感じで今回の王様のブランチどうだったでしょうか。ちょっとうまくね伝えられてなかったら申し訳ないんですけど、普段私あんまりテレビを見ないタイプだったんですよ。でずっと YouTube ばっかり見てるタイプだったんですけど、 NiziU のおかげでテレビを見る機会がすごく増えて、でテレビでも何分に出るか今日もわからないって感じだったので、なんかずっと見てるとなんか新しいテレビ知れるし、テレビもやっぱ面白いなってすごい感じましたね。もともとやっぱりその広告とかを飛ばしたいし、なんか録画してみることとかはあったんですけど、うん、NiziU には感謝しています。はい、そんな感じで本日もご視聴ありがとうございました。また次の動画も見てください。それではバイバイ。はい、なんかねこれから動画をね上げようと思ってることがたくさんあって、昨日インスタストーリーで質問募集をしたので、その質問を答えようかなって思ったのと、あともう一つちょっとね強めの話になるので、そちらも楽しみにしてほしいなっていうふうに思います。でそれから、まあ、NiziU の特別何かがボンって出なかったらちょっとそちらを流そうと思ってるので、今日は頑張って3本更新するのでお待ちください。ちょっと3本ね久しぶりに更新するのでうまくできるかわからないし、最近ねちょっとねなんか頭が痛いことが多くって、なんか睡眠を優先しちゃってたんですけど、なんかすごいね元気になってきて、今日はバリバリ働けそうなので、ちょっと今日明日などはちょっとガンガンYouTube をアップして、で皆さんに見てもらって、なんか皆さんと楽しい毎日を過ごしたいなって思っています。はい、土日なのでね、そんな感じで